じゃあ今からこれ見えるかな、お墨付きって仕掛け、この針にアジをつけて、まあ、一応普通は浮きでするんやけど、ここは今重りで、ね、死んだアジつけてからやろうかなと。多分食ってくると思う。難点はすぐ絡まる。よし。これ絡まらんとイカも絡まらんけね。餌がこれ。ちょっと塩漬けしといた。ほら、冷凍味。一応小魚釣っていこうと思うけど、釣れるまでの間こいつでやっていこうと思う。よいしょ。これが2つある、2組。こっちも、これも一緒。ここに花がけ。よいしょ。これで。よし、これでやっていきます。こんな感じ。多分イカゴったらすぐ来てくると思うんやけど、2本向こうとこっちで垂らしてます。ちょっとこれしてる間にアジとかイワシを釣っていこうかなと思います。釣り人は今日はあんまりいないですね。やっぱさすがに平日だから。かかったらいいな。今潮引いちゃうね。今どんどん上がっていきようはずやけど、これ上がってくると多分イカも一緒に上がってくるんじゃないかなと思うけど、まあこれ予想やけどね。
また何かあったら取っていきます。ちょっとなんか今日はこの間の白さびきでやってみたけど釣れないんでママカリでやっています。でちょっと魚がちっちゃいみたいなんで落としてみます。下がってない魚はいっぱいだよね。サビ取るけんかからんな。でちょっとやってみます。あんまりだと一発